次に国立国会図書館関係予算の説明を聴取いたします。吉永国立国会図書館長。令和4年度国立国会図書館関係歳出予算についてご説明申し上げます。令和4年度国会図書館国立国会図書館関係の歳出予算要求額は202億4300万円余でありまして、これを前年度予算額と比較いたしますと46億4100万円余の減額となっております。これは主に前年度補正予算第1号に計上されました所蔵資料のデジタルアーカイブ整備に関する経費の増額相当分が減少したことによるものでございます。その概要をご説明申し上げます。第1は運営に必要な経費でありまして、人件費等102億3000万円余を計上いたしております。第2は業務に必要な経費でありまして、国会サービス経費情報システム経費等76億3000万円余を計上いたしております。第3は科学技術関係資料の収集整備に必要な経費でありまして、11億4200万円余を計上いたしております。第4は施設整備に必要な経費でありまして、12億4000万円余を計上いたしております。以上、令和4年度国立国会図書館関係歳出予算の概要をご説明申し上げました。よろしくご審議のほどお願い申し上げます。次に裁判官弾劾裁判所関係予算の説明を聴取いたします。鈴木裁判官弾劾裁判所事務局長。令和4年度裁判官弾劾裁判所関係歳出予算についてご説明申し上げます。令和4年度国会所管裁判官弾劾裁判所関係の歳出予算要求額は1億1499万円でございまして、これを前年度予算額と比較いたしますと576万円余の増額となっております。この要求額は裁判官弾劾裁判所における事務局職員の給与に関する経費および事務処理費並びに裁判官弾劾法に基づく裁判官の弾劾裁判に直接必要な旅費および調費でございます。以上、令和4年度裁判官弾劾裁判所関係歳出予算の概要をご説明申し上げました。よろしくご審議のほどお願い申し上げます。次に裁判官訴追委員会関係予算の説明を聴取いたします。渋谷裁判官訴追委員会事務局次長。令和4年度裁判官訴追委員会関係歳出予算についてご説明申し上げます。令和4年度国会所管裁判官訴追委員会関係の歳出予算要求額は1億3437万円余でございまして、これを前年度予算額と比較いたしますと319万円余の増額となっております。この要求額は裁判官訴追委員会における事務局職員の給与に関する経費、訴追事案の審査に要する旅費及びその他の事務費でございます。以上、令和4年度裁判官訴追委員会関係歳出予算の概要をご説明申し上げました。よろしくご審議のほどをお願い申し上げます。以上で説明は終わりました。それではご退席くださって結構です。次に裁判所所管について審査を進めます。
最高裁判所当局から説明を聴取いたします。中村事務総長。令和4年度裁判所所管歳出予算についてご説明申し上げます。令和4年度裁判所所管歳出予算の総額は3,228億1,400万円でありまして、これを前年度当初予算額3,253億6,800万円と比較いたしますと、差し引き25億5,400万円の減少となっています。次に令和4年度歳出予算のうち主な事項についてご説明申し上げます。まず司法の体制の充実強化に必要な経費であります。一つ目に、裁判事務処理体制の充実を図るため136億5,500万円を計上しております。その内容について申し上げますと、第一に、裁判手続き等のデジタル化関係経費として7億1,700万円を計上しております。この中には民事、刑事、家事の各デジタル化関連経費、情報基盤整備関連経費が含まれております。第2に、民事事件関係経費として26億9900万円を計上しております。この中には民事調停員手当、専門員手当、労働審判員関連経費等が含まれております。第3に、刑事事件関係経費として41億2700万円を計上しております。この中には裁判員制度関連経費、心神喪失者等医療観察事件関連経費、法廷通訳関連経費等が含まれております。第4に、家庭事件関係経費として61億1200万円を計上しております。この中には家事調停員手当等が含まれております。2つ目に、庁舎の耐震化等のための経費として145億5700万円を計上しております。次は定員の関係でございます。事務処理の支援のための体制強化および国家公務員のワークライフバランス推進を図るため、火災調査官を2人、事務官を39人の合計41人の増員をすることとしております。他方、政府の定員合理化計画への協力等として67人の減員をすることとしております。なお、この増員等の中には側機関から事務官への振り替え2人が含まれております。また、近年の事件動向、判事法の重員状況を踏まえ、判事法を40人減員することとしております。従いまして、裁判所全体で差し引き66人の純減となります。以上が令和4年度裁判所所管歳出予算の概要であります。よろしくご審議のほどお願い申し上げます。以上で説明は終わりました。それではご退席くださって結構です。次に会計